はい、エメさんこんにちは。貨幣研究室ファイナンシャルプランナーの伊藤です。今回ご紹介するのは、なかなか実物を見る機会がないと思いますので、ぜひ、ご覧いただきたいと思うんですけど、1円銀貨の、明治34年ではあるんですが NGC の MS65 になります。なかなかね、65って多分見る機会ないと思うんでね。はい、この真珠の美しさ、まばゆさといいますかね、やっぱこれがいいですよね。で、特にね、1円の表記のある方、こっちがなかなかね、傷が普通あってね、なかなか評価がやっぱつかないんですよね。でもこちら見てもらうと分かりますけど、まあ、ほんのちょっと細かいのは若干はありますけど、まあ、ほぼないっていう状況なんですよね。ですからやっぱりね、真珠の輝きがこの1円の表面の方にも出ているっていうところが、他の1円銀貨とはやっぱりちょっと違うところなのかなというふうに思います。これはさすがに65ついておかしくないなというところですね。ね、非常に美しいです。まあ、若干のトーンはありますけど、まあ、それでもなかなかこれだけのものはないですよね。実は明治34年、この MS65 は23枚あります。で、逆に言うと MS65 よりもハイランクなものって、実は8枚しかないですね。なので、さすがにまあ66とかっていうのを買おうと思ったら、まあ、とんでもなく跳ね上がると思いますので、まあ私は65で全然十分満足なんですけど、たまたま買えたと。いうところでね、これはまあ買ったものになりますけどね。やっぱり65を見て63を見ると全然違う。で、63を見てから61を見ると全然違うっていうのがわかりますから、それぞれのランクのものをしっかりご覧いただいて、未鑑定のものを買うときにね、だいたいこれぐらいつくんじゃないかっていう目安にね、していただくとまあいいのかなというふうに思います。これが65の輝きだよ。特にこの1円の方ね。これが65の輝きだよ。まあ、なかなか写真で見るとね、わかりにくいところあるんですけどね、やっぱり動画にすると多少はわかるようになるかなと思います。本当はもっと画像が綺麗だといいんでしょうけどね。すいませんね、私の能力不足で。はい、こんな感じで、明治34年の MS65 について今回はご紹介いたしました。1円銀貨についてはね、大量に今鑑定に出しておりますので、それが戻ってきたら、どんな結果かというのもね、ぜひご紹介したいと思っておりますね。1円銀貨収集の皆さん、ぜひね、65、こういった輝きのものなんだなというのをね、理解していただければと思います。また、ぜひチャンネル登録ね、よろしくお願いいたします。新しいもの、古いもの問わず、今後も動画にしていきたいと思います。